選手も7位とはいえやはり海とも勝ち点差が大してないので、シュートを打っていったのが決まった、佐藤優斗のシュートだったでしょうか。いやちょっとガンバ意表を突かれましたけど、垂れてに当たりましたかね、シュートコース変わりましたよね。変わりましたね。ミドルで強引に打っていきました。これユートのシュートが、あー、ディフェンダー当たってますね。当たってコース変わってるんですけど、普通のピッチだったらね、はい、キーパーも間に合うんですけど、スリッピーな分で、ね、はい、ここでユートが止めて、あー、ここで当たって、ね、山口、これが伸びるんですよね、やっぱり滑っていくんですね。京都同点、まあ、ラッキーな形ではありましたが、京都サンガ1対1同点に追いつきました。